校もあるから。あと学校にそうだ。
もうちょっとで終わろうかな。30分くらいまで撮ってやろうかなと思います。そうそう、それいいんだよ。おお、それでは今日はこの後予定があるのでこの辺で終わりたいと思います。ありがとうございました。またね。